今日は G7 の国々について学びましょう。Okay. First country. 基地区米帝。旧天地一。何でもかんでも世界一。parrot. No. 俺はもうこれは卒業したぜ。じゃあ今何頑張ってるの？世界征服。世界警察という名のただのジャイアンじゃん。Next. EU を少子よどこ。第4帝国。周りの国を経済的に安守する。安守るす A。そんな彼の将来の姿はユダヤ人。Next. ドイツに侵攻されないように周到な準備をしたのに、道路までは封鎖できずに、白旗になったやつが、歴史的にもほとんど勝ったことがない。なんで植民地持てたんだ。それは、フランスは実は大国ではないからです。What? For example, ベトナムは大国キラーと呼ばれてますね。まあ、大国のアメリカに勝ったからな。But ベトナムはフランスには負けました。つまり、フランスは小国なのです。意義あり。お前らさっきから崇高な樹の悪口を。決めた。お前ら全員。血祭りにあげてやる。今日はイタリアの常識について学びましょう。ピッツァ。まずはイタリア人の前でパスタを売るのはやめましょう。そしてパスタにケチャップはやめましょう。ピッツァにパイナップルなど言語道断です。Okay. Next. お茶が欲しすぎてアヘンやったやつ。だいたいこいつが悪い。こいつの悪事だけで動画1本作れる。飯まず。おかげさまで今はぼっちですよ。わはまあ、自分で抜けたんですけどね。Next. どっちが本物なんだ？自分が偽物です。認めるんだ。このチャンネルは健全な動画を提供するチャンネルなのに、我々が乗っ取ってる時点でね。ジャパンにはこんな姿もあります。そして今は、アメリカのペット。末永くお幸せに。Last. これといった特徴がない。平和。でもアザラシには厳しい。麻薬もやってるらしい。でも他の国に比べたらはるかに可愛い。総理、実は最近困っていて。なんだい、お嬢。アメリカに結婚しようって言われるんです。ひほう。アメリカ、浮気性だった。夢ら。